はい、じゃあ初日始めます。まあ、さっき話したようにもうみんな次第だから、で、まあ、これが俺らが今年 J3 にいたら、まあ、絶対に J2 プレーオフ無理だし、優勝無理だし、この J2 にいる以上は絶対てっぺんも狙う権利もあるし、それはただまあもう日々のトレーニング、日々の俺たちの意識次第だと思う。で、志は高く持つべきだと思う。ただその中でやっぱ現実を見ていかないといけない。やっぱり本当にあのしっかりと地に足をつけて進まなければいけないと思うし、で今年のメンツはあの俺がもう強化部長にオーダーしてます。なので、一番いいチームだと思う。その期待をしっかりとみんな背負ってやってほしいと思うし、誰一人、今は平等だけどここから多分差は生まれるよ絶対。でそれをまた自分がその価値をどんどん上に持っていくのはもう自分次第だし、もうそこに期待してます。だから俺は競争を生み出そうなんかっていう気持ちはないから、いいやつがいたら42試合使うし、競争はみんなが生み出すものだから、しっかりとやってください。 OK、 頑張っていこう。はい、行こう、行こう、行こう。そのまま、行こう。